女満別港3000発の花火で染め上げます第40回女満別観光夏祭り水上花火大会の開始です。プログラム1番は3号オープニングスターマインです。さあ皆さんカウントダウンお願いします。5、4、3、2、1、華やかにスタートです。眩しいけど綺麗じゃん。オープニングいかがでしたでしょうか。続いてプログラム2番は星空サンドです。3号早打ちで15発お楽しみください。夜空に大きな大輪の花が咲きました。見応えありましたよね。
みたいな。以上をもちまして第40回女満別観光夏